どうもこんにちは、みなおるです。今回はね、初心者をボコっていきたいと思います。そうしていきたいと思います。多分初心者だと思うんで、まあ初心者だと思うので、ちょっと弱気でいきたいと思います。まあちょっとだけ放置しつついきたいと思います。初心者全く待って初心者ドゥッドゥッドゥ多分ラグですね、完璧だな。ただのいじめ最強。いってどこ？あ、これされた。どこここ？どこが？肝心の初心者をもらう。初心者がいなすぎて笑い物を待って、なんか秘密通路とかないかな。秘密通路探し、初心者おってもガン無視。一周回ってきたけどね。かな。なんだろうね。まあ、こんなで勝ちましたね。まあ、今度で勝ちました。イエイ。マジで面白かった。初心者をぶっ潰し計画。一応フレンドなんでね。ほら。さっきの人ですよね。いいね。よくないけど。よし。早かった。まあいいや。ご視聴ありがとうございました。